今日は靴も洗ったし。切れるよね、後で。全部焼いちゃおうかな。焼いちゃう。ちょっと鉄板が多いかな。もう一個の鉄板に分ける。美味しそうな匂いするよ。ニンニクの匂いする。でも焼けるかもしれない。ちょっと一回やってみよう。秋っていいね。中多いよ。危ないね。こんなもんだね。ちょっとこれ第2弾で。美味しそう。消えた。消えた。
て